皆さん、人生は思い通りというとあなたはどう感じますか？いやいや、人生なんてそんな思い通りいかないのが人生ですよっておっしゃる方もおありですよね。でもよく考えてください。人生思い通りにいかないと思っている人が人生思い通りいかないと思った通りの人生なんですよね。つまり目標1000万、とても無理よと思えばとても無理よという目標に向かって着実に成功する、これを目標設定と言います。プラスにもマイナスにも実は外で貼ったキャンペーンの紙が決めてくれるんではなくて、自分のお腹、腹が決まるんですね。腹が座った、腹が決まった、腑に落ちない。でこのお腹から笑うこと、腹から笑う、これこそ超能力と私は言っておりますけれども、自分たちの思いの以上にも以下にもならない、私たちの思った通りになる。つまりあの人は悪い人、あの人嫌な人、悪い人や嫌な人がいるではないんです。悪いと思う自分がいるんです。悪い人がいるんじゃなくて悪い人だと思う自分がいるんですね。そのあたりの自分のフィードバックがきちっともしできたら、あなたはうっかり幸せになりますよ。セミナー光ランドでやっていきます。どうぞ皆さんお集まりください。